ラスピョンとダミーどっちかな。そうか、もうタスク終わってるよ。タスク勝利になっちゃうよこれ。打ち抜かないとまずいんじゃないね。ちょだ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 、立ち回りが分かったぞこれ。これむずいね。いや難しい難しい、白いむずいね。マジむずいね。インポスターもね、また気持ち悪い。あじゃあインポスターはあまり人形を切らない方がいいってことだね。いや別に一人目は切っていいんじゃない。全然相手が人形かどうか話しかけて帰ってくるかどうか聞いてから切ったらいいって。切らなかったらインポスターがずーっと切らないで終わっちゃう。タスク勝利してインポスターに無理やり切らせる。確かにね。みんな無言で無言で本当に聞こえる聞こえる聞こえる。俺だよ俺だよ。ここより白いだろ。なんか怖すぎる怖すぎる。ここにいるのは全員本物ね。全員本物よ全員本物よ。じゃあじゃあじゃあ、あのタスクに集中してみんな無言でやってるのがおもろすぎた。カシラーピカクロスの偽物が出たぞ。え本当？ピカさん？朝日くん見たぞ俺最初。いやてか僕最後まで瀬戸見てるけど、最後朝日最後10秒前ぐらい。どこにいました？僕ね、ピカさんと瀬戸朝日とシャワーからエンジンまで3人で並走して走ってるんですけど、うん、両方とも喋ってっても喋ってくれなかったんで、まあバグかもしれないかなと思ってボタンを押した経緯なんですけど、一応僕はエンジンでエンジンからボタンを押しに行ってるんですけど、その時にピカさんと瀬戸さんは一緒にいました。え？だからピカさんがそれは認識がないっていうのであれば、ピカさんがまあ幽霊、瀬戸は聞こえなかっただけかな。いやでもピカさん武器庫にいましたよ。いやいや違いますね。エンジンから行ってるんじゃない？武器庫に。いや行ってない。エンジンとコミューサボ館のドアがピャキャーンって閉まった時に、武器庫から上がって自分が開けようとした後ろにピカクロスがいて、うん、目の前で梅雨となって消えた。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 これピカクロス死んだやろと思ったら生きてた。これランちゃんつまりどういうこと？つまりは番長がインポスターということ。何も分かっとらんやないかよお前。さっき姿見えなかったと思ったけど、いましたね。喋ってる大丈夫だこれ。三次侵害だろ。ナイス。なんで？おめえなんで停電直されんだ。いやセキュリティだよ。どうしたのどうしたの。セキュリティから左に行ったの見てんだ俺はカメラで。え俺セキュリティだよ。すいませんでした。急にテープタスクやってたよ俺。俺全然見てるか。ハッちゃん逆にいた。いや俺そう。俺暗かったから。俺暗かったから。うん。そう停電中まあいいや。カメラで見てたやるだろうと気づかなかった。いやお前らも行けよじゃ。俺が直してんだ。そういうこと。あ、え、すれ違った？すれ違ってるとこ見てないよ俺、たっちゃん。それ、本当にサンジさんですか？ダミーの可能性ありませんか？一応経路言うよ。俺キッチン沸きました。で、俺は武器庫上のダウンロードやって、うん、そしたらダウンロードができるから展望デッキのとこでダウンロードをして、で、右の方に流れていってセキュリティで暗くなったから、まあ誰か行くだろうと思ってテープタスクをやってたってところ。わかりました。でも暗かったから誰かセキュリティでカメラ見てるかはわからない。わかりました。わかりました。いいんだだよ。ありえるストーリーだと思うので、はい、すいません。Yeah.
早く切ってよ早く切ってシャワーの方で、あ、レポートされちゃった。夏美さん、夏美さんどこにいたんすか？最終エレキにいます。やっぱり偽物っすよ。やっぱりって俺の前に俺がいるんだよ。そうそう偽物も何も。あ、これどっちさん以外は全員見た。まあそうだ、ね、確かに。おっとは、でも確かにそうだな。のっちさん人形使いは濃厚だけど、ここにのっちさんを釣っちゃうと7人二人害だから、俺は釣りたくないけどね。まだ殺されてないし、二人害釣った方がいいと思う。うん、いや、釣んなくていい、釣んなくていい、釣んなくていいよね、釣んなくていいよね。僕はあとタスク2個で終わるんで、あと4つです。焦ったインポスターがさ、人形使いを切るの見たいじゃん。インポスターさ、焦ってるでしょ今頃ね。めちゃくちゃおもろすぎる。めちゃくちゃおもろいな。ってことはこれほぼバッハ。俺取ったでしょ、俺取ったでしょ、俺取ったでしょ。どうしたの番長？俺取ったでしょ、俺取って番長に。どうしたの番長？切らせようとしてるじゃん番長。これは何の一文字のやつ。行くぞー。また誰よ。ナイス。いいボタン、いいボタン。あと1個にスクアイドルが2人いました。はっちゃんエレキ取った今回。取りやした。ああ通ったんだ。無言で通ったからどっちか分かんなかったわ。いや頭探してたんですけど。もう俺のこと探さないでくれ頭。頭か。あのね、そういうことしていいと思ってんのかな。なあなあって、そういうことしていいと思ってる。中野、中野していいと思ってるのか。本当にそういうことしていいと思ってんの。うわ、なんだって。もうよっかいる。待てよ。切れないんだ、透明になったら。なあ。いやなあ。絶対番長インポスターや。あー、そうだ、俺がインポスターだよ。おい、番長いるけるかな、夏ピョンとダミー、どっちかな。そうか、もうタスク終わってるよ。タスク勝利になっちゃうよ、これ打ち抜かないと。まずいんじゃない。で、スキップ入れました。はい、スキップで。僕はタスク終わってるんで、はい、タスクでいけると思うんで、はい、タスク終わりました。次どこに行こうかな。俺エンジンに行こうかな。性格悪い。頭タスクあといくつか。本当にお前ら全員性格歪み切っとるやないか。おい、さて、いや、あのさ、逃げこれ、それはさあ、だってあ、俺が死ぬ、それはそれは俺が死抜けて抜けて抜けて誰誰。おい、味噌さんやられてる。今キャラキャラって声してる。キャラキャラって牛の頭が弾きました。これさ、この役職やばいよ。この人形使いっつう役職さ、うん、よくないな、すごく。よくない、すごく。え、でも今笑い入ってないから、うん、入った入ってた。じゃああとリーチね、今これ結構まずい場面だよ、みんな釣ったらダブルキルだし。でもキルしないといけないですからね、タスク終わりますよ、皆さん。でも、のっちさんがのっちさんの人形を切っちゃったら人形使いの勝ちだし、のっちさんを切れないのよ、100%。なんでダミーに変身してる間透明になって、その透明になってる間切ることができないから。いや、だからこれのっちさんを釣ったらマイナスになるから、のっちさん釣っていいんだって。のっちさん釣らなきゃダメなんだけど。え、だからごめん一回ちょっと人形使いの役職の意味を知りたいんだけど、例えば夏ピョンと偽物の夏ピョンがいて、本物の夏ピョン切っても人形使いにポイントが入るっていうのがいいですか。そう、この試合やばすぎるだろ、マジで。今ってこの話だよ。本物釣んないっすか。本物釣ってもダメってことか。なんで頭釣んないっすか。同じことやってるからな、おい。
やめてください。なんでだ。もうそもそも、あのさ、貼り付かれたらもうめくれるから。あの別に貼り付いてもらってもいいんすよ。本物とダミーが一緒に貼り付かないでほしいんすよ。どうしようもないからこっち。役職考えた人は大丈夫か。